本日ははい、こんな遅くにマスコミ マスコミの皆様、母淡路のために、お越しいただきましてありがとうございました。私が今隣の劇場でよろずや金之助一座という舞台をやっておりまして、その関係でちょっと遅くなったことをお詫びしたいと思います。最後の華やかな、こともありましたけど、苦しいことやなんかもたくさんありましたね。乗り越えられましたけど、そうですね、どんな人生だったっていうふうに見ていらっしゃいますか？そうですね、どういうふうに言って、いやすごい人だなと思いました。はい、何事にも後ろを向かずに、自分を犠牲にしてまででも、そのまあうちの 2回目の金之助にしろ、すべて自分が表に立って愛する人のため、愛する家族のために生きてきた。それでやはり女優が好きだったので。石村さんは最後にお会いになったのはいつ？今朝です。今朝です。はい、朝5時ぐらいに病院の方から電話がありまして、で今僕舞台やってるの知ってるんですけど、まあ看護師さんの方がもうとにかく会ってくれって言って、朝7時ぐらいに行った時にはもう酸素ボンベと点滴とで、まあ意識はほとんどなかったんですけども、ただ意識なくても耳が聞こえるので、話しかけてくださいって言った時に、いやこれから今から舞台だから、舞台終わったらまた行くから、お母さん頑張ってよって言った時に、まあ目は開かなかったですけども、うーとかあーとか言って、まあ聞こえてはくれてたのかなと思って。そうですね、こういう商売やってると親の死に目に会えないっていうのがよく親に言われてたものが、本当に自分もそれが一番悔しいですけども、ただ朝ほんの少しでも生きてる時に会えたのがすごく今思うと言ってよかったなっていうのが。声をおかけになって反応があったということですけど、多分頑張って来いってことをおっしゃったんじゃないですか。多分そうだと思います。今日2回公演なんで、お袋行ってくるよって言った時に、うって言って、これ聞き取れたんだかなと思って。